ご覧いただきありがとうございます。ラスサイルです。本日ご紹介するのは、エダードグリーンチェルシースレシップブラック202ラストとなっております。こちらは言わず知れたエダードグリーンの、代表作のチェルシーですね。その中でも、一番、昔からある、202ラストですね。こちらラウンド2の202ラストが今回、入会いたしました。新工場になる際に実は、202ラストというのは、仕様変更があったんですけども、まあ、それでも、ずっと長年愛されている、といったような、靴になって、靴というかラストになっております。幅や甲がある方には特に合いやすい、木型となっています。フォルムも本当に、英国靴らしいフォルムですね、こちらは。冠婚葬祭ビジネスシーン、これを履いていて文句が言える場所はないよねっていうぐらい、非常に手堅い一足かなと思います。はい、状態のいい202ラストです。7位、7位という、ゴールデンサイズはなかなか出回ることがない、ものかなと思います。はい、それでは状態の説明に参りたいと思います。こちらは当店では一応 A ランクという扱いにさせていただいています。履いた回数、並びに、アッパーの状態、から見ると、本来でしたら SA 扱いにしたい、お品なんですけども、A ランク扱いにしています。まあ、その理由はちょっと後で、ご説明させていただきますので、まず、アッパーの方の確認の方を、していただきたいかなと思います。はい、アッパーの方はこちら、はい、つま先の方を見ていただける通り、非常に状態はよろしいかなと思います。はい、こんな感じですね。左右とも、はい、こんな感じで特に、傷などはないような状態となっています。はい、非常に革質も、良好ですね。さすがグリーンといったところでしょうか。はい、このような感じで、擦りやすいかかとの箇所とかも、特に傷がないような状態となっています。もちろんこちらも、同様ですね。はい、こちらも同様に、非常に、状態がよろしいかなと思います。はい、このラインとかすごく綺麗ですね。光に当たった時の具合も、はい、あ、スワンステッチも、はい、しっかりと、丁寧なステッチワークで入っています。つま先の状態は、ハーフラバーがまず貼られていますね、こちらは。はい、ハーフラバーが装着されています。ビブラムの、ハーフラバーですね。はい、つま先の、はい、つま先の状態はこのような感じです。はい、まあ、ハーフラバー貼っていますので特に大きな、削れとはないかなと思います。はい、かかとの方の状態も、もうほとんど減ってないような状態ですね。見ていただけると分かる通り、はい、このようなぐらいとなっています。はい、で、あと、釣りが今回付属しています。専用のエダードグリーンのシュー釣りですね。はい、202ラスト用の、シュー釣りとなっています。で、SA ランクにしたかったところを、A ランク扱いにしたという理由がこちらですね。中の、実はショックシートのところの箇所ですね。ショックシートと中底のところに、ちょっとこれ見えますかね。ちょっと見えなかったら、写真の方を差し込んでおくんですけども、ここで見えるかな。ショックシートの箇所と中底に、前の所有者の、お客様、が、中敷きを、入れていました、中敷きを、1回か2回ぐらいですかね、入れたらこの跡がついてしまったと、この網目状のような、跡がついてしまったと、いうことらしいですね。はい、この跡
は、あるんですけども、この跡自体にこの何ていうか、接着粘着性とか、特に、そういうものでは、ございませんので、そのあたりはご安心していただけるかなと思います。それこさえ、気にならなければ、全く、状態は非常に、よろしいのかなと思いますね。はい、まあ、どうしても気になるっていう方は、気になるかもしれないですけども、そこが気にならないという方でしたら非常にお買い得なのかなと思います。サイズ感についてですね、サイズ感は、オールデンのバリーラス 7.5D、あたりや、あとはパラブーツのシャンボードで、7F ですね。パラブーツのシャンボードで特に、羽が閉じ切るっていう方が多いんですけども、羽が閉じ切らず、ある程度、効果高い方の方が、こちら202ラストは、より合うかなと思います。かかとの方も、こちら、82ラストと比べてものすごくこうすごくシェイプしているというわけではないので、厚みがある型のとかの方が、2枚イラストは適合する、可能性が非常に高いかなと思いますね。はい、まあ、その他、サイズでご不安なことがあれば、コメント欄または当店のオンラインショップから、お問い合わせくださいませ。こちらはメンテナンス済みですので、到着後すぐ履いていただける状態でお送りさせていただきます。釣りも結構お値段が、しますね。はい、釣りがついて、状態も、非常に綺麗で、この価格っていうのは、非常に、お求めやすい、非常にお買い得な、価格かなと思います。はいはい、ぜひともサイズ買いその方はご検討の方よろしくお願いいたします。失礼いたします。